いはい、どうもこんにちは、松尾修造のこれ知ってますなんですけどね、成田さんね、成田さんって言いますけど、ドライバーの車のご祈祷とかよくするね、お寺がありますけど、寝屋川の、成田さん大阪別院妙音院というらしいですけどね、この通称成田さん不動尊っていうんですが、交通安全の祈願としてね有名なところでございましてね、年間200万人以上の方が、参拝者が訪れるそうなんですけど、まあ、元々はこの、弘法大師が開眼した不動明王を祀る真言宗智山派、成田山新勝寺、ね、千葉県にあるんですけどね、そこの、まあ、あの分家といいますかね、なっておりまして、この車の祈祷が始まったというのがですね、なぜ交通安全祈願で有名になったのかということなんですけども、昭和戦、戦争の直後、ある信者さんが原爆から投下された広島にいる息子の安否を車で確かめに行こうとしました、そこで故障を なくたどり着けるように車を持ち込み祈祷をお願いしたのがきっかけということなんですね。それでも成田さんでこうご祈祷するよう、このままご祈祷するようになったそうなんですけども、でその後、今ほどまあその後ね、車が重なかったの でその車の人戻る人たちが次々と訪れるようになったということで、昭和54年ですかね、1954年日本で初めて交通安全祈願専用の祈祷展、ね、を作ったということなんですね。すごいです。確かに瀬戸物祭りとかもね有名ですけどね、成田山でね、成田さんって言って有名ですけどね、ドライバーの安全を守る、お寺でございました。松尾修造のこれ知ってますでした。ありがとうございました。失礼します。